どうもプロボロの加藤です。いつもありがとうございます。はい、今回はですね、エタニティ箱出しなんか新しい仕上げだったんですけど、もうちょいキレが出るんじゃないかなと思って、はい、ジャッカル同様ポリッシュしてきました。はい、ということで実際これが切れるようになったのかどうか、1ゲーム久しぶりにですねスコアつけて投球していきますので、最後までご視聴よろしくお願いいたします。いきます。エタニティ新しい仕上げだったんですけど、今回はさらにその上からポリッシュかけました。はい、ジャッカルの動画で最後1球投げてるんで、そこまでラインが変わらない感じなんですけど、はい、エタニティの方がちょっとね寄ってくる気がします。ジャッカルの方がやっぱ切れる、エタニティの方がぐーっと転がって寄ってきてるように感じるので、どんどん中寄っていきますね。はい、今1枚中寄ります。ちょっとバランス崩れちゃったけど、柄のせいなのか奥すごいですよね。やっぱりちょっとポリッシュして切れるようになりました。箱出しの時は、動いてたんですけど、そこまでこう思いっきり切れてる感じはなかったんですけど、これさらにポリッシュかけたことによって来ましたよ、理想の動きが。今まだ9番ピン倒れてましたけど、厚めっぽかったですね。さらに1枚寄りますよ。はい、さらに1枚寄って、はい、惜しい、いいかなと思ったんですけど、セブンピン残ってしまいました。はい、いい感じに入ったと思ったんですけどね、セブンピン。ちょっとこれもエタニティで取りましょう。はい、フレアはもう相変わらずしっかり出ております。ちょっと寄りすぎ。はい、うん、やっぱねオイル切れたところでキレが出てくるようになりました。はい、もう一度今セブンピンタップしたので同じところで行きたいと思います。結構なんか皆さんのすごい綺麗に模様が混ざってたんですけど、僕の大柄なんですよ。もう一度セブンピン飛ばす。ああ、これは手前から出ただけ。はい、これは手前から出てるんで勢いなくなってますよね。足がフラフラですね。はい、もう一度スペア取って、はい、スペアを取って、もう一度いきますよ。さっきセブンピン、今手前から出て10ピン、次こそはストライクになるんじゃないでしょうか。いきます、エタニティ。はい、やっぱちょっとないとこ使いすぎなんですね。手前から出てるんで勢いが死んでしまっていますね。250ぐらい打とうと思ったんですけど、これスペア取ってパンチアウトしか道がなくなりました。はい、すっごい気持ちのいいぐらいのポリッシュ加減なんですけどね。はい、ちょっといきますよ、あんまり出さないように。やっぱこのねパターン、曲がると思って出すとやっぱりボールがね垂れる傾向にあるので、もう少しタイトにいきましょうって言いながらまた出ちゃってる。はい、一つ失敗、たまたま飛んでると思います。はい、
もう今3球ほぼ変わらなかったです。たまたま飛びましたね。もうちょいタイトに。よし、いきますよ。パターンはラウンド1のプロ選抜43フィートでございます。いきます。さあこれでどうだ。これで先が来たらすごい。さすがにね、オイル感じましたか。薄めの2番ピン20になりそうでしたけど、ギリギリピンアクションで天ピンが飛びましたね。はい、今のところでね、飛んでくれたら最高なんですけど、まあ、あれで薄めだったらもうちょい自分だけ外側に行けば飛んでくれると思うので、アジャストしていきます。今の感じだともう1枚でいいんじゃないでしょうか。はい、1枚だけ外に出てタイトにいきますよ。10と9、そしてスペアの方が多いということで、ストライク先行していきましょう。エタニティ、いきます。あー、手前から出たよ。はい、完全に縦だったんでそのまま来てくれましたけど、僕が投げたいのはあそこじゃないんです。ワンモアチャンス、いきますよ。11ぐらいをちょっと出る感じなんですよ、イメージは。はい、ということでイメージ通りにいきましょう。よし、いきますよ。11いきます。 OK、 これ来たでしょう。あれが飛ばないか、ちょっと難しいですね。やっぱタイプ的に少し箱出しの時はいけたんですけどね、ちょっとやっぱ出し戻しした方がいいのかな。それともただ単に俺の立ち位置がずれてるのか。はい、残すところあと何フレーム。あと1フレームですよ。ジャッカル220いったのに、エタニティはいろいろやっていたらマックスでも210しかいかないですね。いきます。もう1枚さらに出ましょう か、 だからほぼ最初のところからさらにこうタイトに投げる感じしかないのかな。いきます。さあどうだ。うん、まあ、ライン取り的には今の感じでしょうね。まっすぐ投げるんであれば飛ばなかったですけど、オイルに流されてなかったですね今のは。はい、これスペア取って最後ストライクで締めましょうね。はい、はい、よし、最後ストライク。エタニティ、箱出しをさらにポリッシュしたエタニティでございます。よし、ストライク取りますよ。気持ちだけ、気持ち外振る。いきます。これはいいでしょう。惜しい。ということで、はい、エタニティ今1ゲーム投球しました。結果は205点ということで、最初のダボだけでしたね。なんかもう一つ奥が来るイメージがなんか勝手についてしまっているので、このリアリティの光景ということでなんですけど、実際投げてる感じそこまで切れてる感じはしないです。はい、だからこのイメージ通りにこう頭が切り替えられればもうバッチリ、あの使いやすい曲がりだと思うので点数打ちやすいと思います。はい、ですのでエタニティ結構奥欲しい人はですね、
結構アグレッシブなレイアウトを取ってもいいんじゃないかなと思いますので、ぜひ参考にしてみてください。それでは本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。はい、また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。